私、中野下渡の卒業論文は、デビッド・リンチの記事、創作思考の考察という題目で、やらせていただきます。まず概要についてですけど、なぜ私が、研究テーマにデビッド・リンチにおける創作思考の考察を選んだかといいますと、私自身がその見る側の理性を混乱させるような、ことをやりたいために、持って、そういったテーマを選びました。1年次の映像制作の時にもその願望というべきものが今にしてみればあったのかなっていうふうには思っています。デビッド・リッチは映画の中にこれ見よがしにその、子供などを駆使したこの伏線やヒントを散りばめておいて観客の想像力を刺激するようしようとする試みをなんかしません、ね。観客は なんとかその話の妻を合わせようとして逆に混乱していくっていう形に働かされてますね。なぜかというと、一つの観点から通じ妻を合わせようとするとその意味とは矛盾するものが、作品中に出てくるからそこが面白いと思いました。例えて言うなればその完成型のピースが整ってないパズルのようなもので用意されているピースに余分なものがあったり足りないものがあったりする完全に一致しないっていうような不可能思えるほど、倫理的矛盾の取りづらい理不尽な世界になっているんですよね。そこが面白いと思って、デビッド・リンチの作品はよく夢や悪夢なっていうふうに取られることがあるんですけれどもこの夢というのを意識して作っている節が見受けられるんですよね。この夢を表現しようと試みが、シュールレアリズムの、それと同じであると思います。よってデビッド・リンチはそのシュールレアリストであると私は思います。しかも映画界のシュールレアリストでありますね。デビッド・リンチは僕は思います。その映画、つまり映像で夢を見るという行為を芸術で表現している人たちは映画世紀の時代もからもいて、それは、怪人ガリガリ博士の、ロベルタ・ウォーネやカリガリ博士あ、カリガリじゃない、ガリガリすみません、直しますね、すみません、ロベルト・ウィーネやアンダルシアの犬のルイス・ブニュールといった作家たちがいます。アンダルシアの犬はまだ無名だったサルバドール・ダリという人物がルイス・ブニュエルと2人が実際に見た夢をモチーフにして作られています。アンダルシアの犬とデビッド・リンチの作品はよく比較されるんですけれどもなぜかというと、僕の考え方的にはその悪夢的な力でも見えるという考え方です。じゃあこの夢を見てるっていう判断力がどこから来ているんだろうかということで常識理解その思考回路の一部をなくしてしまったような停止しているような状態を、僕はこの研究とともに打破していきたいと思います。そのために現代のシュールレアリスト系の映画監督のデビッド・リンチについて、作家性と作品創作手法を考察しそれを卒業制作とともに、取り入れ与えていきたいと思います。僕です。最初にデビッド・リンチについて、その映画界のシュールレアリストというものについて調べています。最初は。その次にデビッド・リンチとその超越瞑想というものについて、調べています。その次に作品解析という形で、年代別に、調べていきます。次に関連事項として先ほども言いましたようにルイス・ブニエルやら、ロベルト・
ウィーネについて調べます。4番目の卒業制作金制作につきましてはまだできていないという形です。まあ、結論としてリンチワールドっていう世界観を暴いていこうかなという、ちょっと曖昧になってしまいましたけど、これが結論です。この、参考資料なんですけども、デビッド・リンチに関する参考資料が全然ないんですよね。とりあえずこれは、早稲田大学の田中先生から送られてきたメールで僕は知ったんですよ。まあ、ちょっと1冊だけ手に入れたんですけど、まだちょっと物が届いてないっていう形です。去年の、岡本太郎の研究に続いて、岡本太郎から、岡本太郎を通して見た現代社会っていうのの研究の3年目をします。今年のテーマは出てるんですけど、岡本太郎の明日の神話と、核、この原子力についての考察をしたいと思っています。この2つを選んだ理由なんですけれども、核原子力って聞いて皆さんもちろん思い浮かぶのが3月11日以降の福島の第一原発だと思うんですけれども、私はすごい個人的なんですけれども、身内が全員福島におりまして、地震を経験しただけじゃなくって、この年下のちょうど坂の下君たち、今のゼミ生と同じ年のいとこが、その実は自衛隊で原発周辺で働いてまして、その福島の人たちの方でも、この安全だって言われてた原発の、そのよくテレビで言ってる安全神話って何だったのかっていう、その神話って、いわゆる先生の言葉を借りるんだと、物語だったりっていう言葉を使われていたりしたんですけれども、普段その、信じていたものとか価値観だったり人生観の根本にあったものが今揺らいでいるというか壊れかけていて、それは何だったのかっていうのを、研究したいと思っています。で、その岡本太郎のじゃあ明日の神話と何が関係あるのかっていうことなんですけれども、渋谷の駅にかかっている岡本太郎の明日の神話って見たことある方いますか？ありますね。あの絵は、何年か前に、岡本太郎の、奥さんだ、養女だった岡本敏子さんがメキシコで見つけて修復して持って帰ってきたものなんですけれども、あれは
その岡本太郎が絵を描いた当時、ちょうど太陽の塔を作っていた1969年、68年の頃に、その大門福竜丸事件というものがありまして、それを知ってる人はいないかもしれないんですけど、先生は知ってますけど、それもそのやっぱり水原発じゃないですけど、その原子力に関しての、に対しての作品というふうに言われていたんですね。で、その明日の神話はだからその原子力に対してのネガティブなイメージなのかと思えば、その岡本太郎はそうではなくて、逆にそれも乗り越えるその人間のその性みたいなのを込めて書いたっていう解説を去年まで私はしてまして、でも今年になってその福島のことがあって、本当にそうなんだろうかっていうふうに思い始めまして、そのじゃあ岡本太郎は明日の神話で何を表現したかったのかっていうところの、そのタイトルの神話ってじゃあどういう思いで込めたのかっていうところの、から岡本太郎の明日の神話を入れました。で、結論というか、研究としてはそのさっきも言ったんですけど、その神話っていうところと、その明日の神話で岡本太郎はだから、その今私がさっき言ったのと同じような、今までの神話っていうのが壊れていて、新しい神話を打ち立てようとしたのではないかと思ったので、この2つをちょっと研究テーマにしました。神話って何だか分かってないでしょ。分かってないので、それも分かりたいと思って研究次第にしました。特に大佐以前もないわけですね。はい、すみません、映像とかは今年できれば夏に親戚のところに行くんで、福島をちょっと見て記録を取れたなと思ってます。はい、じゃあ何か質問ある人いますか。ちなみにこのアソシマツカリバはメキシコのホテルでしたっけ。そうです、メキシコのホテルの、ロビーに飾るために書いてくれって言われて、向こうでその太陽の塔を作るのと往復でメキシコと日本を行き来して作ってたんですけど、まあ、ホテル自体が建設できなくなって、そうです、経営破綻しちゃって潰れちゃったんだよね。そうですっていうこともあって、年代が一緒だってこともあって、明日の神話とセットで、考えられている。しかしなんでここの中にはさ、原子力のとか機械化のイメージがあったんだろうね、すでに太郎の中に。だからアウターのテクノロジーの代表でしょ、太陽の塔ってのはさ、大阪は。はい、そうです。で、松本さんが繊維館やったりさ、中谷さんが金の彫刻やったりさ、はい、そういう、まあ、山口勝洋がさ、いろんなアートアームテクノロジー、インドのメンバーを引っ張ってきたって歴史があるわけですよ。はい、で、太郎さんは丹下健三と、まあ、喧嘩してさ、あの金をのきっと出したわけですよね。はい、で、あれはまあ一種さ、いろんなこと言われたわけで、塔なわけだけどさ、テクノロジーでパラボラがくっついてるわけじゃない。そうですね。で、テクノロジーってことに対する神話があったと思うんだよね。それはつまり70年代から見た今っていうものに対しての岡本太郎なりのアンチテーゼというかだったっていうのは、はい、そうです。で、僕はそれが3月11日まではテクノロジーに対する神話がまだ有効だったと見てる。それは、9.11 とは9.11 の場合とはまた別のことだね。9.11 の場合は、それは世界秩序に関する民族問題の、まあ、一つのシフトが起こってるっていうことです。これ以上は話すともう全部になっちゃうから話さないけど、 3.11 と 9.11 は本質的には別のテーマを我々に投げかけてると俺は思ってる。はい、はい、はい、わかりました。じゃあちゃんとやってください。はい。以上で4年生および研究生の中間発表を終わります。